さあそれじゃあドラゴンクエストビルダーズの続きやっていきます。さて前回はサボテンステーキなどを作って戦いの準備を整えたので今回は冒険に出かけたいと思います。じゃあベイパーさんに話しかけて出かけていきましょう。話す。ガロンから話は聞いたな。共に協力してアジトの外の魔物と戦うぞ。お主が慣れておらぬのは知っておる。わしが優しくリードするから安心するのだ。おお頼もしい。ではトランゴ共に参るぞ。さあ準備は良いか。はい。うむ、では共に参ろう。くれぐれも単独行動だけは取らんようにや。はい。結構単独行動 NPC はどうなんでしょうね。勝手にしちゃったりするのかな。まあ行きましょう。あでもその前に収納箱とか持っておこうかな。あと装備品、革の鎧か。今どれぐらい耐久力あったっけ。冒険が終了した。いつでも一人になるってことができるんだ。そして旅人の服、結構耐久力減ってるな。じゃあ新しく作りましょう。革の鎧、銅のインゴット。ああじゃあちょうどいいや。 OK。 さあそれから釣り竿は持ってる。あとは収納箱、これ必要だね。大倉庫、大倉庫は木材が必要か。うーん木材ね。収納箱はいっぱい持っていきましょう。3つぐらいあればいいかな。旅先でしまっておくのが重要だから。よし、じゃあもう一回行こう。はい。これって一人までついてこれるのかな。あこれはあ、じゃあ一応念のため鉄の作業台持っていこう。よし。でこれをしまって、よしじゃあ冒険にレッツゴー。このゲームはさ、横穴がくっきり見えるようになってるのが本当にいいとこだと思う。こういうところはね本当にありがたい。そしてボストロール、どれぐらいダメージ与えられるかちょっとチェックしようかな。おっと、ボストロール自体は周りで戦いが始まっても気にしないんだ。そい、おいっ、うー反応が早い。逃げよう。ダメだ勝てない。今いくつぐらい与えた。6ぐらい与えたよね。あれはちょっときついかな。ベイパーさんと2人で協力すればなんとかなるかもしれないけど。おっとサソリが出てきた。サソリは 目つけられちゃった。あいつら視界が広いんだよな。あれ ベイパーさん、あベイパーさんが触るだけでダメージを受けている。 NPC なんてさ、敵に接触するダメージなんかなくてもいいのに。つか接触するダメージがあること自体がもうおかしい。結構近寄んなきゃいけないゲームだからね。これは本当になんかちょっと窮屈な作りだなと思います。さあ次はマインクラフトとかも接触するだけでダメージを受けるのかな。おっ、砦がある。あここがクエストか。砦内の敵を倒せ。侵入者だ。まだ入ってないでしょ。9っていうのがなんか、あ2つある。おおびっくりした。なんだこれ、溶岩か。これはちょっと入りたくないな。ちょっとベイパーさん、ベイパーさんちょっとちょっとでいいから入って、入って入らないよね。そうだよね、普通入りたくないよね。ちゃんと避けてくるんだ。お、助けてくれ。誰かいるっぽいけど、後ろから攻めるというわけにはいかないか。うん、こっちの方は何かあるっぽい。どうしようかな。まあじゃあ一応助け出すか。おっと、ああありがとう。仕留め損なったところをベイパーさんがやっつけてくれる。うーん、どっかの筋肉と違って倒れるな。あもう持ち物がいっぱいに。さてと、ほっ、ん、おお、じゃあ自分で壊せるんじゃないか。前はそんなことしなかったのに。おお、なんか人がいる。人じゃない、魔導士がいる。やった。おっと、おお結構いる。よし、そっちは任せた。よし、さあ端に追い詰めてやっつける。おっ、あぶねえ。よし、やりました。話しかけてみようかな。あ、拠点内でないと話しかけられないんだ。あーなるほど、間違って仲間を解除しちゃうってことがない。ちょっとよく見えないけど、ほっ、あからさまにやっぱり
同じ感じなのだ。じゃあどうしようかな。これ気になるよね。これ何のレリーフだろう。あ、壊せない。こういうのはいらないかな。置いておこう。素材はしまっちゃって、こういうの欲しいな。高級松明は自分で作ることが結構難しいからもらっておきましょう。この辺何かアイテムがあったりなかったり。ないな。これはもしかしたら小さな鍵がゲットできる。おお、なんかゲームっぽい。さあ、鍵はともかく松明をゲット。さて、じゃあ松明を持って帰りたいから、ああ、じゃあこれでいいかな。じゃあ開けてあげよう。おー、普通に捕まってない。話しかける。なんかちょっと大きいかな。お、な、なに、あ、私だって。これはどっち、男性女性。うーん、難しいところだけど男性的な感じでいこうかな。まあ、私を助けてくれるのかい。なんか違うな。もうちょっとなんかちょっとオカマちゃんっぽく言いたいけどちょっと思いつかない。へえ、ガロンに言われて来てくれたのね。私はディエラ。うん、見かけない顔だけど、あんた何者だい。拙者こういうものでゴース。え、ビルダーだって。まさかあんたが伝説のボディービルダーではございません。あんたみたいに締まりのない顔した子がビルダーなんて信じられないけど。ああ、なんだ、ビルダー知ってるんですね。まあ話は後でゆっくり聞くわ。まずは一緒にアジトまで帰りましょう。はい、ギエラさんが仲間になった。アジトに帰りましょう。うん、なんかめっちゃ屈強な体してますね。どうだろう、これ中身女性だったらものすごく申し訳ないんで。まあいっか、行きましょう。あ、扉、こういうの、持って帰りたいっちゃ持って帰りたいけど、いらないっちゃいらないからな。これはいつか大倉庫を手に入れて取りに来るときに使いましょう。こういうのは置いていっちゃおうかな。よし、さあ、じゃあ仲間が増えたところで気になるとこ行っちゃおうかな。もしかしたらギエラさんも戦ってくれるかな。あ、やってくれる。ヒノキの棒みたいで戦ってるの。かっこいい。おお、頼もしい。さあ、これ壊すと何かあるのかな。お、初めて竜族の骨を手に入れた。しかし何も思いつくことがない。おお、大丈夫かこれ。あ、さっき通ってる。あ、オッケー。この辺竜族の骨がやたらと落ちてますけど、一体何があった。あー、釣りしたいな。待って、溶岩に釣りってできるんじゃない。あっつあっつあっつ。何、釣りをするための場所がない。くそ。残念。溶岩用の釣り竿が欲しいです。パポン。お、キメラの羽を釣り上げた。え、仲間が拍手してくれる。知らなかった。仲間連れていける、いいな。やっぱドラゴンクエストは仲間もいなくちゃね。ドラゴンクエスト1風がもう終わりを告げる。いやいやいや、まだ釣り上げてないのに拍手おかしくない。イカ焼きできる。なんだこの絵。まあいいや、今晩のおかずにしましょう。まあこんなもんかな。あまり多く釣っても仕方がないので。さあ、上の方に行けそうだけど、夜でも明るい。お、あー、ゴーストが来ちゃった。まあゴーストはベイパーさんたちに任せればいいかな。おーっと、びっくりした。あー、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。当たらないかな、平気かな。いけるいける。お、果敢に行くなお前ら。おお、まさかのドラゴン。1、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 
及ばず。いや、回復アイテムって仲間にちゃんと効果あるんだ。ちょっやばいやばい、回り込む。いいぞ。あーダメだ、俺戦力外通告。ウサギステーキ、おお。ダメだ、当たんない。
1って、まあ与えられないよりかは。おお、いや、ポッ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 、あぶねー、あそこで戦うの危ないな。危うくやられてしまうとこだったが、どうしよう、戦うべきか。3人いるからなんとかなってないな、これ威力全然減ってない敵が。おお、ヒットアンダーウェイを心がけて。ちょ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 、逃げよう。俺が戦いづらいのなんのって。あ、だだだ、ダメだ。俺何入ってんの、キラ君。命の木の実、これ欲しい、今すぐ欲しい。持ち物、持ち物を捨てましょう。いらないのはこういうのかな、羽、卵、これいらないよね。あ、500ポイント結構拠点に置いておくと効果あるね。持って帰りたいな。じゃあ黄色いつぼみでいいよ、捨てる。よし、これはちょっとだけ使って、ちょっとだけダメージ受けた後に。回転攻撃と火炎攻撃を。おお、しまった、こんなとこで裸になってしまった装備、革の鎧。ああよかった、作ってきて。革の鎧なんてすぐなんか燃やされちゃいそうだけど、悔しいわね。逃げろ、いいぞ、みんなでかかればなんとかなる。結構こいつなんか体の判定がでかい。あーやばい、おー危ねー、命の木の実。ちょっと待って、そこで使うんじゃなかった。ちょ危ねー、うー助かった。うわ怖い本当にこう接触判定作ったやつは誰なんだよ。あーもうダメージ与えられるポイントもよくわかんないしな。ここはもう味方に頑張ってもらうしかないな。2しか与えられない。あっちょちょちょ、あれ炎の次は炎だったっけ。回復回復、あっちゃ、あっちゃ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 、全然役に立ってない。傷薬、ドラゴンの体力全然減ってない、まだ半分も減ってない。くっ、おお、やっとねよく生きてたな。ふう、何か料理作れませんかね。何か、温泉卵、あ、うさぎステーキ。これで攻撃力上げて1ダメージでもいいから。0ダメージか1っつったらやっぱ1だよね。よし、回復アイテム、焼きイカ。体力回復はできないか、染料いらない。よし、さあ美味しいお肉を食べて一狩り行こうぜ。もう違うゲームになりましたね。まあ主人公がダメージ受けなければいつかやっつけられるから頑張ってほしいですけど。おお、判定強っ、やめて、もうダメ、もうダメぽよ。回復アイテムないよね。傷薬全部作る。よし、薬草いっぱい作ろう。持ってきてよかった、この作業台。よし、危ない危ない。ほい、ヒットアンダーウェイ。おっと、お尻を向けてるときは我慢。お、やった、よくやった、勝った。いやー激闘だった、かなり危なかったけど。さあ、いつものアイテム、初めて竜の鱗を手に入れた。よし、じゃあ装備しよう。
はい、竜の鱗でなんか炎のダメージを軽減とかあるのかな。さあなんとか勝ったか。まさしく一昼夜戦い続けたけど、よかったこれ持ってきて、いつでも薬草が作れるってのはいいな。うん、その代わり傷薬がなくなってしまった。よし、じゃあ帰ろう。この辺りで見逃したものはもうないよね。鉄とかあるのかな。キメラがいるだけか。鉄の成分はないっぽいから帰りましょうか。おお、よく見たらそこら中になんか人骨がそういうことか。この辺竜の住処だったから、あの竜骨っていうのが落ちてるのかな。よし、おっと、これはつぼみだ。竜の骨どの辺に投げたっけ。あったか。竜族の骨はかなりポイント高いからこれ持って帰ろう。おお、あーびっくりした。ここ水だったか、よかった。溶岩に落ちたらどうなるんだろう。さすがに即死というわけではないと思うけど。いやー頑張った、みんな頑張った。お、ベイパーとの冒険が終了した。おお、助かったわーベイパーさん。お、うん、なるほど、いつでも冒険出られるな。なるほど、じゃあその前にまず話を聞こうかな。ありがとう、あんたのおかげでやっとアジトに帰ってこられたわ。あの素敵に修理された温泉、ガロンやベイパーの力じゃああはいかない。ということはやっぱりあんたは本物のビルダーなのね。うん、なんか話がでよく通じる人ですね。メルキドの再興やリムルダールの浄化はビルダーがそのきっかけを作った。そして人々はビルダーによって失ったものを作る力を取り戻していった。ああ、ボディ的なビルダーしかいないこのアジトに本物のビルダーが来てくれるなんて。これできっとアネゴを助け出せる、そしてマイラを支配する魔物の親玉を倒せるわね。ああなるほど、実は私ね、連れ去られたアネゴがどこにいるか一つ心当たりがあるの。でもその前に一度お風呂に入らせて、溢れ出るオス汁が体を伝ってもう限界よ。そうですか。おお、ギエラさんすごく頼りになる。あーよかったよかった。じゃあギエラさんの貴重な着替えシーンでも見ましょうか。オス汁ね、やっぱり男の人だったか、よかった。はい、どうぞ。壁掛け松明も置いときますんで。でんでん、シャキーン。着替えが長い。おお、いつもの。ああ、さあ、すっきりしたところで、どうでしょう。うちの村は。おお。反応早いな。あ、攻撃力高っ。あ、ヒノキの棒から武器を持ち替えたんだ。ああ、なるほど。まあ、いっか、3人がかりでドラゴンと戦えてよかったかな。いや、ほんとあれはほんとに辛かった。3人がかりだと逆に戦いづらいまであった。一人だとね、なんか攻撃をヒットアンダーウェイできるんだけど。でも攻撃力が1とか0だったからな。やっぱりいてくれてありがたいです。さ、なになに？あの姉子が魔物に捕まるようなヘマをするなんて何かあったのかしら。もしかしたら、いや、敵の中？仲間に裏切られたとかじゃなくて、ひょっとしたら敵の中にメイダが？メイダ。あら、聞いちゃったのね。姉子のたった一つの弱点を。姉子はね、勝ち気な性格だけど、魔物のメイダにだけはめっぽう弱いのよ。メイダ。え、なんだっけ？あの、目玉だけ的な敵？そんなのいたっけな。確かに戦ったような気がするけど。なんでも、メイダの一つ目とうじゃうじゃ生えた足が苦手らしいわね。まあ、ちょっと生理的にちょっと気持ち悪いってのはわかる気もするけど。もし姉子の扱いに困ったら、メイダをちらつかせるといいかもしれないわよ。メイダを持ってくるってのはどうなの？メイダゲットだぜ、みたいな。ところであの寝室なんだか地味ね。何か飾ったらどう？例えば肖像画とか。肖像画ここに。まあいっか。さあゆっくり寝てるところをちょっともうちょっとなんか距離離そうかね。やっぱね、いくらさ、いわゆるタコ部屋みたいなとこでもこれぐらい離さなくちゃ話しかけることもちょっとできない。こんな感じかな。おい、あ、ここダメ。
もうめちゃくちゃだ。じゃあ、こっちが、ベイパーで、ギエラ。ギエラさんは、大きくて若干肌が白いんだね。てか、一番大きいのかな？なるほど。よし。おっと。あ、おはようございます。ちょっと、じゃあ、敵やっつけますんで。みんな、敵と接触するまで何も言わなすぎ。よし。オッケー。うひょう、うひょうって、ノリンくん思い出すからちょっとな。まあいいや。俺たちの仲間、ギエラを助けてくれたんだな。ギエラはあんな口調だが、一番の情報通だ。気になることがあれば気軽に聞いてみな。で、魔物の砦には、ベイパーと一緒に行ったんだよな。なんでそこ気になるんですか？別に一人で行ったっていいじゃないですか？いいか、魔物たちと戦うには、筋肉も大事だが、ま、仲間の存在が一番大切なんだ。アジトの外に出るとき、仲間に声をかければついてきてくれる。敵を甘く見ず、一緒に行けよ。はい。なるほど。ガロンさんはなんでね？ん？ん？そんなこと言っても、ガロンは一緒に来てくれないじゃないか。だと？何度も言わせんな。俺はここから出ると、鼻血が止まらなくなっちまう奇病なんだ。あー、なるほど。鼻血出なければ問題ないんじゃないの？べべべ、別に怖いわけじゃねえぜ。勘違いすんなよな。これいつもやるね。あ、命の木の実嬉しい。結構敵の攻撃力高いからな。じゃ早速食べちゃおうかな。あれ？あ、また落ちてる。しまう、しまう。素材。よし。とにかくね、時間だけはかかってるんだけど、ドラゴンをやっつけることもできたし、仲間を増えた。さあ、これから何が起こるのかが？ガロンさん。なあ、仲間も増えたことだしよ。そろそろ筋肉レベルを一つ上げてくれねえか。筋肉レベル。すまん、間違えた。筋肉レベルを上げるのは俺たちの仕事だったな。お、なんか分担作業的な。ギエラに聞いたぜ。お前が言っていたビルダーってのが伝説的なあれだって。まあ難しい話は俺にはわからねえけど、お前にここを今より発展させてほしいんだ。そういう仕事だったらね、俺に任せてくださいよ。いや、なんだか筋肉騒ぎがしてな。胸騒ぎって言えばいいじゃない。今のうちに魔物への対策を強化しておきてえのさ。と、どうアジトをでかくするかは任せるぜ。いろいろ作ってビルダーとしてもでかくなるんだ。なるほど。拠点を開発しろ的な感じかな。ちょっと仲良すぎでしょ君たち。なんでずっと温泉にいるの？もうちょっと働く場所あるでしょ。あ、そっか、こういう時は温泉を破壊しちゃえば他のとこ行ってくれるのか。なるほど。俺らが力をつければ魔物は必ず攻めてくる。今のうちにこのアジトを整備しとかねえとな。とにかくこのアジトを発展させてくれ。はい。じゃあ早速だから竜の骨置きましょうか。ドン。部屋の中じゃないから効果がない。てかでかいなこれ。これを置くとしたらどこ。あ、ここでいいや。竜骨温泉、なんかそれっぽい。さあ、出汁が取れそう。でん。あ、できたできた。さあ、レベルアップ。やっはー。めっちゃでっかい竜骨の骨。お？あー、はいはい。いえ、ギエラさん。うん。あの姉子が魔物に捕まるようなヘマするなんて、何かあったのかしら。ひょっとしたら？うん、これは聞いたな。なるほど。じゃあとりあえず置いとこうかな。無理やりすぎる。つうかここ健康に悪そうなイメージしかない。まあいっか。この上に乗せたらどうなる。一応いいんだ。これ完全に、うん、まあいっか。こういうユニークな温泉があってもいいかな。あ、はいはい。うんうん、いい感じじゃねえか。心なしか筋肉も少しついた気がするな。うん。けどよ、お前みたいに筋肉のねえやつが伝説のあれだったなんて思いもしなかったぜ。確かにおかしいとは思ってたんだ。お前が作るものは俺が作るものと出来が違うって。実はな、このマイラを支配する魔物の親玉溶岩魔人の手下にフレイムってのがいてな。なんだいきなり。今の俺たちの装備じゃそのフレイムすら倒すことができねえんだ。だからよ、お前にはいつか魔物を倒す強力な兵器も一緒に開発してもらいて。むちゃ言いますね。
実は俺たちの姉子もものづくりが得意な人でな。あ、もしかして姉子もビルダーだってこと？おお、そういうお仲間は今までいなかったね。長いこと魔物を倒す兵器を開発してた発明家の端くれみたいなもんなんだ。ああ、それであの本があったのか。じゃあ姉子を助け出せば新しい武器が開発できる。なるほど。きっとお前と姉子がタッグを組めば誰も見たことのないものすげえ兵器が作れる。姉子とのめくるめく兵器開発のためにも早いとこ魔物どもから姉子を助け出そうぜ。ああ、なるほど。そう言われるとなんかやる気出てくるな。今までなかなか物作りの仲間がいないからね。やっぱ物を作るってお仲間がいるいないでだいぶ違うからな。あ、主人公の皮の鎧よく見とこう。おお、ちょっ筋肉見せばらかしに来た。それはともかく結構かっこいいぞ俺。傷地がすごくこの皮の鎧と似合うね。かっこいい。よし、さあそれはともかくとして、うん、これちょ乗れなくなっちゃったなんかここに乗れそうなイメージあるけどダメだな。まあいいでしょう。仲むつまじい竜骨の骨置いとこう。さあというわけで戦いか。戦いつくめだな。ちょっとドラゴン戦が長引いちゃったから話を一回進めておこうかな。この宝箱には置けるものを置いておく。壁掛け松明、湯沸く赤石、釣り竿は釣ってきたよね。ああそうだ、イカ、イカ、あー、いや、アジトに置いてあるから。焼きイカ、イカを焼くだけ。わかりやすい。まあ一応食べておこうかな。むしゃむしゃ、うめえうめえ。もう完全にガロンさんが進行役だね。ちょっと話しかけたいんで。はい、ぬお、どうやら俺の筋肉騒ぎが的中しちまったみてえだ。もうすぐ竜王軍の魔物たちがここに押し寄せてくるぜ。しかも厄介なことに今度の竜王軍には前に話したフレイムの野郎もいるらしいんだ。フレイムは今の俺たちじゃ倒せねえ。フレイムを操ってる魔導士を狙うんだ。ああ、なるほど。戦いの準備はできてるか？ OK です、と言いたいとこだが一応調べておこう。薬草はある。じゃあなんとかなるかな。 OK、 じゃあやりましょう。ぬはーっと、どうしたんだこれは。こんな時に突然頭の具合が。頭の具合ですか頭の具合が悪いってなんか頭悪い的なイメージがあるけど、すまん、あとは頼んだぜ。かく、さあいつもの儀式を終えて戦っていきましょう。さあ行くぞ。みんな無関心すぎる。もうちょっと頑張って。おっ、鉄のサソリはなかなか面倒くさい。さあギエラさんとペイパーさんならなんとかしてくれる。おっと、そういえば結局木材見つからなかったな。おっと、ほい、結構硬いな。ウサギステーキ。おお、多いな。よし、いいぞ。そこーっと危ない。ありがとう、さすがの筋肉。筋肉が役に立った。ぐ、やりすぎた。さあこっちは俺に任せとけ。うん、5回ぐらいが関の山か。関の山ってのおかしいな。精一杯、日本語の使い方が俺怪しくてな。あ、まあいいや。よし、さあ筋肉の大勝利。初めて鎧のかけらを手に入れた。おお、これは結構重要なアイテムが作れそう。フレーム軍団来た。何これ。あー、確かにこんな感じだったっけ。さあとりあえず引きつけておいて。魔導士、魔導士どこ。ちょっと楽しそう僕も踊りたい。いやー、ごめんごめんごめん、そんなこと言ってる場合じゃなかった。魔導士ね、さっきこっちから来たからこの辺にいるのかな。おー、出た出た。あっつ、結構バカにならないダメージ。おー、
ぬあー俺の村が燃やされている。おー、あともうちょっと。さあこれは距離を取ってちゃんとかわす。やった、勝った。さあ竜王軍団の隊長をやっつけて、フレイムが消え去る。いやなかなか大変だったな。さあ旅の扉の青をゲット。いやはや今回はかなり大変でございましたな。砦は攻略するし、ドラゴンとは戦うし、フレイムとも戦うしで、ね、さてじゃあとりあえずこの青の扉で向こう側に行って、おそらく向こうには鉄のなんていうのかな、素材があると思うんで、それを取っていきたいな。で、一区切りにしましょう。大倉庫が、大倉庫が欲しい。鉄の鎧、鎧のかけら、これ結構重要な、てか強い武器が作れそう。さあこんな感じ。よし、いやーでも結構ダメージ受けるな。青の扉をゲットして、みんなでさお風呂に入るのやめてくんない？武将、魔物を倒してくれたんだな、トランゴ。お前はやっぱりすげえぜ。ところでよ、お前がさっき手に入れたそのへんてこな装置は何なんだ？ほえほえ旅の扉ね、自分が求めるものがある場所に扉が開くってか。そんな都合のいいものを魔物が落とすとは、これはまた随分都合のいい話だな。そこ突っ込んじゃったらゲームになんなくなる。そんなことよりだ、お前が助けてくれたギエラからの情報によると、そういうとこ突っ込んじゃうとね、なんか話がもう進まないから。どうやら姉子は海の向こうの陸地にある魔物の城に閉じ込められているらしいんだ。ああ姉子のとこに行けるわけか。すぐに助けに行きてえところだが、魔物の城は今まで以上に固い壁で覆われていて、簡単には攻め込めねえらしい。そこでだ、お前には城の壁をぶっ壊せる強い武器の素材にできる鉄のインゴットを作ってほしいんだ。ああ俺も欲しかったんです。鉄は遥か遠くの鉱山地帯にあるんだが、都合よくその扉で行けたりしねえよな。とにかく鉄をたくさん集めて鉄のインゴットを10個作ってくれ。なるほど、じゃあ結局言う通り行った方がいいのかな。じゃあとりあえずこれで向こう側に行って鉄の素材ゲットしてきましょう。なんかものすごくぶっきらぼうに置いちゃったけど、まあいっか。じゃあついてきます？ガノンさん以外の人。はい。ベイパーさんだけか。ギエラさん来てほしいんだけどな。さてと、これが第二世界。場所的にはどの辺りだろう。おそらく、わかりやすいね。拠点が東にあるんだから、ちょっとだけ西の方に来たんだな。さあ、そんな感じで。おお、いろいろ気になるところがあるけど、とりあえず素材集めに専念しようかな。じゃあ、今回はこれで一区切り入れときましょう。なんかやたらと、木槌ばっかりいるの。おお、狙われてる。なんで？あ、ブラウニーだからか。ま、あれ？ない？ある？ない？ないな。どこにあるんだ。かなり高いところ、遠いところ。とにかく鉄が見つからなくちゃ終わることができないんだけど。あー白い草はともかく、あれ嘘で、あーなにこれ、唐辛子。まさかのからし。麻痺になるかと思ったけどそうでもない。あ看板、看板に汚い字で文字が書かれている。西の鉱山に人間どもを近づけるな、鉄を渡してはならない。ありがたい。南の砦に人間どもを近づけるな、あの女を渡してはならない。なるほど、ていうか彼らも字でやり取りするんですね。魔物特有の字とか会話はないんだ。言われてみればあれだけこういろんな、ん？なんだ？あ、これなんだっけ、手のお化け、お化けっていうかモンスター、マドハンド。そうマドハンド。しょうがない、じゃあじゃんじゃん行っちゃおう。鉄手に入れなきゃここで話終わらないんだよ。ちょ
暗い。さて唐辛子が一体何の役に立つかわからないが行こう。うおー鉄をくれ。どんどんなんか進んじゃってるけど大丈夫かな。特にこうクエストのマークもないしちょっと不安だな。お怪しい。お夜抜き師なんだ。一人だけか。あったあったあった。夜に来るんじゃなかったな。よし、さあ鎧の騎士を倒して宝箱が開く。あ、木材来た。さあ新たな本棚をひらめいた。本棚、木の板のフレームに本を詰め込んだ棚。なるほど。酒樽をひらめいた。飲み物を入れておくための木の容器。うん、なるほど。鉄じゃなかったな。でも木材が8つ集まれば大倉庫が作れるから、あと3つどこかに木があれば。ちょっと暗すぎてわからないな。ここどこ？久しぶりのマップ。あ、ここか。西の方っていうからどんどん西の方に来たけど、あ、怪しい。これか。ここの関所を通ってこう来たんだから、こっちに行ってみるか。お、木だ。あ、でもこれはどうなの。太い木だよね。なかなか木材が手に入らないな。貴重品か。おっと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 、これはちょっと多いんじゃないの。なあ、これはちょっときつい。おっとおっとっとっと。あ、結構慎重に戦ってる。お、なかなか。おお、ありがとうベイパーさん。なんだ、やればできるじゃん。結構真面目にやりました。これは命の木の実、これは欲しい。収納。素材はここに置いていきましょう。すぐ食べちゃったまあいいか。さあということで鉄は一体どこにあるのかな。鉄の場所がわからないままだね。あったー、これかー。ちょっとなんか硬くない？ふんぬ。あー、鉄ゲットできた、よかったー。さあというわけで、じゃあ今回の冒険をここまでにしておきましょう。これで鉄をたんまり集めてインゴットを作れる状態にしておきます。石炭もちゃんとゲットしておこう。あー、よかった。逆にここ気になるね。多分これ小さい小屋だと思うんだけど、お、右の方にはなんか怪しげな何かがあるっぽい。なんだろうあれ。あそこで何か特別な釣りができるかも。よし、じゃあ今回はこれまでにしておきましょう。そしてインゴットを作って、また新しい武器を作ったら姉御たちを助けに行きましょう。じゃあ今回はこれまでにしておきます。ではまた次回よろしくお願いします。